ちゃこんにちは、はい、もう先月の話ですね、ドラフト会議。そうだね終わって、まあね、見直してるけどね。あ、今見直してる。まあドラフトね、うん、1位で指名を終えた選手たち、まあまあそうだな、はい、もう監督の挨拶なども行かれてるところもありますし、はいはい、これからの選手たちもいますけれども、はい、今日はちょっとドラフト12球団チェックということで、はい、その中でも豊さんが、はい、この選手いいね、いいよっていう選手いたらピックアップしていきたいなと思うんですけれども、はい、まあ阪神ははい、セリーグから、はい、セリーグから、うん、下村っていうのは一本釣りできてね、そうなんです、俺は良かったと思うし、はい、山田3位の、はい、仙台育英、はい、高校生ですね、はいはい、これはやっぱ将来的に可能性のある選手だよね。やっぱりね、大きな舞台も踏んでて、はい、まあ、その中でしっかりしたプレーができて、うん、そういう経験っていうのは、はい、そう将来的にも役立つだろうし、はい、だから非常に可能性をこの山田っていう選手には感じるな。うん、で高校生の内野手を取ったんですよ。だからそのやっぱり人気ナンバーワンは横山だったと思うんだけども、うんうん、はい、オリックスがね一本釣りした、はい、ただ分からないよ、伸び率としたら、うん、将来的に言えば、はい、だからそのぐらい可能性の持ってる選手だし、はい、非常にいいよね。これ将来的に阪神としては内野手、うん、まあ、セカンド、ショート、まあセンターラインを守ってくれるような選手になると思う、はい、下でじっくり育てながら、まあ、いい選手いるからな、まあ、上にそうなんですよ、まあ、その中にもう一人入ったという。はあ、うん、ここは阪神かその3位にこの選手を指名しようっていうのはなんかあったんですかね。3位で絶対どうしても取りたかった。やっぱりあの将来的なことを考えて3位で指名しておかないともう多分消えるような選手だったと思う。あ、いなくなっちゃう、どっかが取っていくっていう、うんうんうん、だからいい選手を取ったなっていうふうには俺は思うよね、将来的に考えると。そうなんですね、はい、だから阪神はその内野手に関してはあの4位の桃崎葵選手も高校生、うん、はい、まあ、そうだね。だから内野手は2人とも高校生を取ってるっていうところで、はい、あの時間をかけてもまだ時間はあるよという、うん、だから中野がいるし、はい、木南もいるし、はい、その小畑っていうのもいるし。そうですよ、ね、だからそ小畑もうかうかできないよね。あ、もうそうですね、入ってくるので。いや、こんないい選手が入ってくるんだもん、山田とか。山田選手って今の現役の内野手でいうとどんなタイプの選手とちょっと似てるんですか、守り方とか。どんなタイプかな。どんなタイプなんですかね。まあでも堅実なタイプだよ。堅実、うんうんうん、まあ、しっかり守ってくれるっていうね、うん、選手だと思う。しっかり守る堅実性のあるタイプの選手、はいはい、じゃあこの山田修也選手、ゆうたかさん一押し、はいはい、続いて、まあ、広島の3位、はい、滝田、はい、滝田投手。俺はドラフト1位でもいいかなと思ったぐらい、はい、面白いピッチャー。面白い、はい、いやバッターが打ちにくいピッチャーだと思うんだよね。うん、左ピッチャーで、はい、ちょっと変則でね、うん、こうリズムが、うん、だからしっかり投げ切れるし、はい、この選手はなんで3位だったのかなっていうのが不思議なぐらい。そうなんです。もう1位で指名されてもおかしくないぐらいのってこと。俺の目利きはね、あれ滝田投手、豊さんどこか1位で取って予想してたんですか。まあ、予想はどこかなんかありましたよね。あのオリックスじゃないか。ああ、オリックスだったのか、うん、そっか、うん、だけど、ね、3位で広島が取れたっていうのは、うん、広島はあの常広、高、うん、滝田、はい、この3枚は確実に即戦力だよ。あ、もう即戦力ですか。うん、でもこれはね、そう熱くなったと思うよ。滝田投手は先発っていうことな、まあ、先発だろうな。先発、まずは先発だろうね。うん、どんなタイプの投手になりそうですか。まあ、オリックスの田島みたいな感じになってくれるというけど、でももうちょっと変則なんだよ、田島投手よりも、うん、田島投手のようになってしまえば、はい、もっと打ちにくいピッチャーになってくると思う。だとしたら広島もものすごいいいピッチャーたちが、またこれは当たり年になったと思うよ、広島。そうですよね、さらに控えてるね、去年だったりのピッチャーもまだいるので、はいはい、これは他球団にしてみれば広島東証国が、ね、うん、築き上がるんじゃないか。で、広島は本当に今年いいドラフトができたっていうふうに評判いいですよね。めちゃくちゃ良かったと思うよ。ね、まず常広をこうくじで引き当てたっていうとこからね、そっからなんか、ね、始まったから。そうですよね。いや、素晴らしいドラフトになったと思う。うん、セリーグはこの2名。いや、まあでもね、全部言っていくとすると、はい、やっぱ DeNA もね、うん、まあ渡来、あ、まあそうです ね、はい、まあ、取れたっていうのも大きいし、はい、松本、はい、これはやっぱサイドでね、まあタイプ的には大勢みたいな、やっぱ球の力あるんだよ、はい、だからここら辺がハマってくれると、うん、戦力としては即戦力、渡来、松本、うん、
これはいいと思うよ。おあ、じゃあ DeNA もなかなかいい上位で選手を引けたと。そうなんだ、まあ、野手とピッチャーと両方取ってたからね、うん、そうですね。ただ広島は野手はいらないっていうようなことで3枚取れてる、うん、1,2,3,4枚ですかね。いやいや、だから即戦力としてね、ちょっと考えられるとすると3枚取れてるっていうのは非常にいいドラフトだったね。そうですね、うん、でジャイアンツ、まあ、ジャイアンツは西舘を取れた、はい、うん、クジで勝った、はい、これがまあ一番だよね。もうそこですね、まあ、その後からもう社会人ばっかり行くんだけど、はい、でもこれはもう即戦力として期待してる、うん、ここがダメだったらこのドラフトは西舘しかいないっていうことになってくる。そうか、ホンダの森田投手と日本生命の又木投手、はい、この2社会人投手が来シーズン即戦力でやってくれないと、うん、まあまあそうだな、ことなんですよね、うん、まあ層が厚くならないということだよね。そうですね、まあ西舘は大体そのローテーションには入ってくると思うけどもね、はい、まあだけど他の社会人上がりの投手陣たちがどのぐらいの力を見せてくれるか、はい、これはやっぱり大きいよね。大きいですね、うん、でも面白いのが3位の佐々木外野手、それから4位の伊豆口内野手も、うん、まあ、日立製作所と NTT 西日本なので。そうなんだよ、行きましたね社会人。いや社会人だからもう即戦力しかいらないというね、今年はだもう育てるんじゃないんですね、うん、もういきなり勝負させるという。いや、あのチームのチーム状況が分かってきますね。まあ、そうだね、だから、まあ、これが悪いっていうわけでもないし、うん、はい、やっぱこう危機感があるよね。やらないと早めにクビになるという、うん、結果を出してくれないとっていうことなんですね、うん、そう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 、だからその育てるというよりも即戦力で取ってんだよっていう、うん、まあそんな感じがするよね。そうですね、はい、でヤクルト、まあ投手行くだろうとは言われてましたけれども、そうだな、はい、ちょっと外れたな、うん、まあ、ね、外れたっていうかこの西舘、はい、悪いピッチャーじゃないんだよ、はい、ただこう外れてるからさ。そうなんですね、うん、だからね、その行ってもよかったけどなとは思うけどね、まあ、ヤクルトの竹内投手行って、うん、9時でダメで2回目で西舘投手、まあまあそうだね、でもまあしっかりあのゲームを作れるピッチャーだし、はい、うん、だからまとまってんだよねヤクルトはまとまってる投手が好きなんだよねそういう傾向になるんですね、うん、だからハマればずっと長く、はい、うん、安定的な力を出してくれるんだけど、はい、成長して爆発力みたいなそういうことでもないんだよね。だからといって失敗ではないんだけども、はい、まあまあそこそこのピッチャーはまあまあ取れたかなというような感じだよね。あとキャッチャー取ったんですよね、4位で鈴木京選手、高校生まあこれは将来的なこと、ただキャッチャーいるからなあそこはな。そうですよね、ただ言えばキャッチャーをこうコンバートするとか、あ、まあいろんなことも考えてるとは思うけどもね、はい、はい、で中日、中日な、はい、渡来行って失敗して、はい、で野手行くのかなと思ったら、うん、ピッチャー指名して、ピッチャー指名、あの、うん、草加投手、そうだね、はい、指名して、まあ草加投手アジア大の、まあまあタイプ的にはスタミナもある、はい、下半身がしっかりしてる、うん、投手だけにね、はい、安定した力は出してくれるとは思うけども、はい、これらの戦略っていうのは野手が欲しかったんじゃないのっていうような気はしたんだけどね、うん、そうなんです。で野手は2位と3位で三菱重工の津田選手と、うん、仙台大学の辻本選手を2位、うん、3位で指名して、ここで野手を、まあそうだね、取ってきてるんですよね。ただ4、5、6はまたピッチャーに戻るんですよ、ね、まあまあそうだね、まあ、ピッチャーはねそんなには困ってないけど、うん、ただやっぱり野手だよな、この津田と辻本がハマっていくと層も厚くなってくるけどもね。そうなんですよ、うん、ただ内野手ってね去年やっぱり補強取ってるからな、取ってるのでっていうことは、やっぱ内野手満足してない、まあ満足してないんだろうね、球はたくさんあった方がいいだろうっていうような、まあ、そういう考えかもわからない。そうなんですね、まあその中で、はい、この中のドラフトで、うん、やっぱ広島、うんうんうん、常廣を取れた、はい、高取れた、はい、俺の一押しの滝田が取れた、はい、これはやっぱいいドラフトだと思うよ。もうテストですと100点満点のドラフトだったんですね。100点だと思うよ。で続いては DeNA かな。あ、 DeNA、うん、渡来、松本が取れた、はい、ね、まあ、そこら辺がやっぱもう魅力的だよね。そうなんですね、うん、じゃあセリーグでいうと広島 DeNA が今回ドラフト的にはいいドラフトだったんじゃないかな。 いいドラフトだったね。わかりました、ね、と思う、はいはい、じゃあ続いてパリーグいきましょうか、はい、パリーグの中で要注目選手、豊さんの、あ、横山だな。
オリックスがね、はい、一本釣りしました。やっぱスケール感があるよ、はい、それと調査とかいろんなことを見てるとやっぱチームの中心になれるような選手に育ってくるんだろうなっていう、うん、そういうオーラを感じるな、はい、だから中日も、ね、横山行こうかなってはしてたみたいなんだけど、あ、そうなんですね、オリックスが取ったもんだから行けなくなっちゃったんだよ、1位で一本釣りだから、あ、そっか横山は競合してもまだ残ってんじゃないかっていうような思惑があって、あ、でも横山をオリックスが指名しちゃったんだよね、あーって計算が狂ってしまった、計算が狂ったんだよ、あ、そうだ、まあ、そこら辺はなんかちょっと情報としてね、はい、あったけどもね、あ、だから草勝手に中日は行った、あ、だからオリックスは一本釣りできたという、あ、そこなんですね、うん、だからまあオリックスの方がドラフトに余裕があるということだよね、そうですね、うん、いい選手がいるってことなんでしょうね、そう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 、ただね将来的に考えたら横山取っときゃよかったなって思う選手になると思うよ俺は、あの高校通算30本塁打、うん、でピッチャーとしては最速149キロ、うん、で身体能力抜群で走攻守3拍子揃った大劇大劇大型大型大型大劇って言ったらめちゃくちゃ悪そうだよね、そうですね、悪ガキみたいな感じ、大型の遊撃手ということで、いや本当にあのスケール感ある、本当にオリックスはドラフトがうまい、あのここの説明だけちょっと見ると坂本選手みたいじゃないですか、そもそもピッチャーも、まあ、坂本とはちょっと違うけども、ネオはピッチャー育ちというか、はい、ショートでも小園と争って、はい、小園が全日本のショート、うん、誰と争っても横山は全日本のショートを守れる高校で、すごい選手なんですね、うん、だからすごくやっぱ魅力的、しかもやっぱホームランも打てるっていうところで、はいはい、でも京セラだとあれですかね、広くなるのでまたちょっとそこは変わってくる、いやいや関係ないよ、関係ない、いや体がいいもん、そうか、うん、体でかいよやっぱ、しっかり胸板もあるし、うん、だからそういう意味では将来的には抜群な選手だね、もう本当に有望な選手ですね、はい、オリックスが1位で一本釣りできたと、はいはい、あと他には、他はね、西武、いやこれ西武はもう100点満点だ、100点また東証国作り上げたみたいな、いやそうなんですよ、ね、厚みが増したよね、やっぱ投手いるけれどもさらに投手ってことなんですか、なんだ竹内だろう、はい、そうです、右はいるんだよ、高橋コーナー、はい、今井、松本、はい、平、はい、で渡辺っていうのがいる、浦和学院の、はい、で左は隅田、あ、佐藤とかいるけど、うん、もう一枚竹内が加わると、うん、すごい厚みになってくるよ、外野手行くのかなと思ったんですけど、なあ野手がなっていう、ね、そうなんですよ、でもねやっぱり野球の基本っていうのはピッチャーなんだよね、あ、そういうふうにやっぱ西武っていうのはあるんですね、まあ、で2位の上田、上田大河投手、はい、俺は早いぞお前、知らんぞお前、え、早い、知らんぞ、まあ、平みたいな感じだ、え、っていうか抑え候補なんですか、中継ぎ、いやだからもう中継ぎだって、うん、もう事情があれば抑え候補だよ、おお、これは本当に魅力的で、ここから3、4、5位と全て打投手が並ぶんですよね、うん、横浜高校の杉山投手、うん、この杉山もいいからね、はい、言っとくけど、そうなんですね、うん、その大阪桐蔭の前田前田って言われてるけど、はい、この杉山もめちゃくちゃいいから、あ、そう、知らんぞお前前飛ばないぞお前、の西武のピッチャー投げたらパリーグね、5チームが、いや本当にね、鍋ちゃん、うん、鍋球、はい、GM、はい、取るね、やっぱ投手ね、出身だから、いや昔話した覚えがあるんだよ、はい、だからそのうちね投手王国になりますから、うん、本当に刺したね、渡辺 GM のやっぱり大きいんですかね、そういう、いや大きいよ、ピッチャー出身だし、そうなんだ、ってロッテの村田バッティングコーチが言ってたもん、うん、はい、西武のピッチャーなんかえぐいっすよって、やっぱそうなんだ、なかなか前に飛んでくれないですよって、そうですよね、また暑さ増したよ、また飛ばない前に、はい、ですね、はい、もう100点満点、じゃあ西武は100点だな、うん、狙い通りの投手ドラフトっていうことで、はい、であとは日本、まあ、細野だな、あ、日本ハムの、はい、細野がね意外と人気にならなかったんだよ ね、うん、そうですね、やっぱりね荒れ玉っていうことで、はい、即戦力としたらどうなのかなっていう疑問が打たれたと思うんだよ、うん、だけど本当に日本ハムに入ってね、はい、いろんなコーチの教えとか、まあ、立山が見るだろうと思うけども、そういう教えでコントロールが良くなる可能性がある、はい、まとまったら爆発的な力を出してくる、お、左で史上最速の158キロの直球を持ってるので、だからエスコンで初めて左で160キロ投げるんじゃないかっていうぐらいの逸材なわけで、はい、
ね、だからまあ賭けかなっていうような感じで言われてるけども、うん、でもそれだけの魅力ある素質は持ってるよね、うん、本当楽しみにしてる。そうですね、はい、そういう例えばコントロールだってあれ玉 の、 その修正だったりっていうのは実践形式でやっていった方がいいタイプだから、それはもちろんそうだよ、ね、あ、じゃあファンでなんかそういうことじゃなくて、ね、いやね、このぐらいのクラスはねブルペンで荒れないよ、うん、まあ荒れたら使えないから、うん、そう、そのままいっちゃう。ブルペンだったらパーンっていくよ、うん、ただやっぱり対打者になってくると力みが入ったりだとか状況によってばらつきが出たりだとかするようなピッチャーなんだ。はい、だからそこら辺だけね修正できれば、はい、それは素晴らしい素質を持ってる。お、はい、じゃあこれチーム別に見ていくと、まあ、オリックスはね横山選手取れたので、はい、豊さん一押しので、その他見ると、うん、まあ、まんべんなく投手行ったりあとキャッチャーも取ったりとか。いや、オリックスはね、はい、本当にねいいドラフトする。うーん、将来性のある人間も取るし、はい、即戦力で取ってる選手もいるし、うん、非常にオリックスはねしたたか、 あのふくらの野郎みたいなしたたかにね。いやー、うまいね本当に。だからスカウト陣もやっぱりすごいスカウト陣と、やっぱりチームのバランスをこういろいろ考えながらね、はい、取ってるけどね、うん、はい、ロッテどうでしたか。まあ、ロッテはやっぱり野手が欲しかったんだろうね、はい、明治大学の上田を行ったけども、はい、ファーストがね、うん、やっぱり意外と決まってないんだよね、うん、で安田をファーストにするのか上田をサードにするのかっていうようなところで多分悩むと思うけども、はい、山口とかがファーストやるとバッティングには素晴らしい魅力はあるんだけども、やっぱ守備力という面ではねちょっと劣るんで、はい、危険をはらんだゲームがあるけども、うん、まあ、上田が1枚入ることによって、まあ、3塁か1塁かはできると思うんだよ、はい、だからこの選手も期待だよね。期待。昼間が、あ、はい、今年西武でねオールスター明けぐらいからかな出てきて、うん、まあ、ある程度結果を残したように、はい、まあ、それに匹敵するぐらいの能力はあると思うから、うん、まあ、この選手も即戦力だというふうに考えてていいと思う、うんうん、ただパ・リーグのピッチャー力あるからな、まあ、みんなそうなんですよねパワードしてくるので早く慣れてほしいと思うけど、ね、そうですね、はい、でソフトバンクどうでしたか、ドラフト見て全体的に、うん、大阪桐蔭の前田を取れたっていうのがね、うん、はい、まあ一つプラスかなっていう、まあ、将来的に見てもね、うん、はい、でこのピッチャーっていうのはそんなに時間がかからなく多分出てくると思う、うんうんうん、で技術を持ってるからで変化球もちゃんと持ち合わせてるから、はい、割と早いと思う、うん、本当に即戦力に近い高校生でドラフトにかかったということだから、だからまあ楽しみにしたいけどね、いつ頃出てきてくれるのか。そうですね、はいはい、あとはやっぱり投手多いですね取ったの。あ、まあそうだな、今年見てるとちょっと手薄な感じはしたからね、うん、投手が特にそうですね、うん、だからまあそこら辺の補強のドラフトにはなったけどね。そうですね、はい、で楽天、はい、楽天はちょっとどうでしたかドラフト。まあ小座っていうのは、はい、多分使えると思うよ、うん、非常にいいと思うし、はい、ただ高校生が多いんだよね。いや、そうなんですよ。だから即戦力がいらないのかなっていうような、小蛇が1枚入ることによって、はい、まあ、補えるのかなって思うと、はい、上のベテランの年齢層を考えると、はい、もう少し大学生とか社会人をドラフトしていった方が良かったのかなっていうような気もするんだけどもね。そうですよね、うん、1,2,3,4,5,6,7,8、まあ、8位まで指名していて、はい、その中で高校生が1,2,3,4,5名。まあ、ただそのファームでもいい選手っていうか、はい、いい投手がね、うん、いるのかもわからないし、うん、まあ、野手は時折ポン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 出てくる感じはするんで、はい、やっぱピッチャー、まあ、例えばマー君が岸が年齢的にとかね、はい、まあ、そういうことを考えるとやっぱそこら辺は急務だと思うんだけども、うん、小蛇を取っただけで、はい、あとはちょっと若い選手って。そうなんですよね、うん、だからこのあたりが、まあ、石井 GM だったりとか球団側がどういうふうなことを思って、まあでもチームのバランスを考えながらやっぱやってるだろうから、うん、まあ、そこら辺はね、うん、ただやっぱ我々からするとやっぱドラフトにかかった選手はすぐ出てきてほしいみたいな、なんかありますね、まあ、欲目があるからさ、はい、そういう目で見ちゃうのかもわからないけどもね。そうですね、はい、まあね、西武は100点ということで豊さん、これはいいドラフトしたね、うん、竹内を引き当てたっていうのがな、まあ、そっから始まってますね。まずそこだよな、セリーグでいうカープの、うん、一緒ですよね、まあ、そう、それとやっぱ上田っていうあの大正大の、はい、あの力あるピッチャーを取れたっていうのは2位で、はい、
これも1位で消えるんじゃないかなというふうに思ってたぐらいのピッチャーだから、はい、これが2位で指名できたっていうのが、うん、まあヒットだよな。タフな、ね、右ピッチャー、はい、また1人増えるってことですね。そうだね、うん、そうだな。やっぱ広島、西武、DeNA、うん、オリックス、まあ、オリックスもそうだし、まあ、阪神もいいドラフトだよね。あ、阪神も、まあ、シーバっていうのも力あるからね、はい、徳島インディゴソックス、はい、あ、うん、だから非常に面白い投手だし、はい、阪神もいいドラフトだというふうに思う。あ、阪神も、うん、独立からも多かったですよね。いや、多かった今年な、ね、だからもう本当に独立が逆に人気になっちゃって、はい、かもわかんないよな。そうなん、人気市場になってるのかなって。だから、プロに近道っていうことを考えるとさ、うん、はい、BC に行く可能性もあるよな。大いにありますよ ね。そうだから、独立のその意味合いっていうのが、いや、今回のドラフトからすごい変わってくるのかなって。まあそうだな、はい、本当に、うんうん、まあ、上位でかかるようになってきたからね。そうなんですよ。だからまあ楽しみな選手がね、はい、まあ、非常に多いということでしょ、 BC も。そうですね、だからファンの方もね、 BC に足を運んで、はい、ね、ドラフトされるんじゃないかと、うん、ね、そういうの楽しみしてほしいですね。まあね、今挙げた選手たちが来年の春のキャンプの時に、あ、この選手一軍でやってるとか、あ、この選手豊さんが名前言ってた選手だとか、うん、見たい選手がたくさんいる。あ、特に今年はやっぱキャンプで見てみたいな。そうですね。いやね、ちょっとあの駆け足になりましたけれども、はい、今年のドラフト12球団チェックしましたけれども、はい、今回の動画を参考に、はい、来年の春のキャンプ楽しみに、そして来年の、ね、シーズン楽しみにしたいと、ね、はい、思います、はい。